ソニックチーム。メモリーカードをファイルを選んでください。キャラクターを選んでください。カエル待っててね。ステージを選んでください。
釣れた釣れた。来た。釣れた釣れた。来た。釣れた釣れた。来た。
釣れた釣れた。来た。釣れた釣れた。来た。来た。
釣れた釣れた。来た。釣れた釣れた。来た。
釣れた。よ来た。釣れた釣れた。
来た。釣れた釣れた。よっ来た。カエルくん、今度は頑張ろう。キャラクターを選んでください。カエルくん、待っててね。ステージを選んでください。よっああ、カエルくん、なんとかして助けなきゃ。これは緊急の時に使う排水スイッチのようね。よいしょ。
やややややや来た釣れた釣れた。
来た。カエルくん。結構釣れたなあ。キャラクターを選んでください。